ジョイムギタースクールギターコーチのミツです。今回はバレエコードの簡単な覚え方を紹介します。いろんな曲で応用できますので参考にしてください。バレエコードの簡単な覚え方ですが、まず5弦と6弦のルート音の場所を覚えます。ルート音というのは、例えば A メジャーコードだったら、これの基準になる音というかベース音というか、まあ、簡単に言うと人差し指で押さえている音ですね。 A メジャーの場合は6弦の5フレット、まあ、G メジャーの場合は6弦の3フレットで、5弦ルートっていう場合は、例えば CC の場合は5弦の3フレット D マイナー、この場合は5弦の5フレット、ここがルート音になります。で、そのルート音を順番にまず覚えていきます。で、6弦の場合は6弦の1フレットが F、 6弦の3フレットが G、 次6弦の5フレットが A、6弦の7フレットが B、 で次に6弦の8フレットが C、D、E と、まあ、12フレットぐらいまで覚えれば大丈夫だと思います。で、まずそのルート音を覚えた後に、今度は指の形、メジャーの指の形とマイナーの指の形、セブンスの指の形を覚えます。で、まずはメジャーの指の形から、まあ、これは F コードと一緒ですね。で、簡単に一番真ん中の A で説明すると、 A メジャーの場合はこういう形になります。人差し指で1弦から6弦までの5フレットを押さえて、薬指で5弦の7フレット、小指で4弦の7フレット、中指で3弦の6フレット、1弦と2弦と6弦は人差し指で押さえると。それで、このバレエコードのちょっとしたコツですが、人差し指のをベタって押さえると、この関節の隙間に弦が入って綺麗な音が鳴らないことがあります。なので、人差し指をほんの少しだけ傾けると、指のこのちょっと硬いところで弦を押さえられるので、比較的綺麗な音が出やすいです。それで、この形がメジャーの形なので、人差し指を違うルート音に置くと違うメジャーコードになります。例えば人差し指を G に置くと、これが G メジャー、指の形は全く一緒で、人差し指を F に置くと F メジャーで、人差し指を C に置けば C、 こういう形で同じ指の形でルート音だけを変えれば、いろんなメジャーコードが弾けます。こんな形ですね。で、この指の形がまずメジャーの押さえ方の指の形で、次はマイナーの押さえ方。例えば A マイナーの場合は、メジャーの形から中指だけを外します。で、これがマイナーの形、こうすると A マイナーで、マイナーをきれいに弾くコツは、まあ、人差し指を少し傾けて、余ってる中指で人差し指の上に少し軽く添えます。そうすると2本の指で押さえられるので、比較的綺麗な音は出やすいです。これがマイナーの形ね。これもメジャーと同じように人差し指のルート音をずらすと違うマイナーコードになります。例えば G のルート音に移すと、これが G マイナー、 F に移すと F マイナー、ルート音を C に移すとC マイナー、これも同じ指の形で平行移動すれば、いろんなマイナーコードが弾けます。
で次はセブンスの形。セブンスの形はメジャーの形にまず戻って小指だけ外します。で押さえているのは人差し指が、6弦4弦2弦3弦の5フレットで、薬指で5弦の7フレット、中指で3弦の6フレット、これがセブンスの指の形です。これも同じように人差し指のルート音を変えていくと G にすると G7、F にすると F7 で、C にすると C7。 これも平行移動すればいろんなセブンスが弾けるので便利です。これが、6弦ルートのメジャーの形とマイナーの形とセブンスの形。これメジャー、マイナー、セブンス。 G に移っても G メジャー、 G マイナー、 G7、 C に移っても C メジャー、 C マイナー、 C セブンス。とりあえずこの3つを覚えればいろいろ使い勝手がいいです。次は5弦ルートの場合、5弦ルートも同じようにルート音の場所を覚えていきます。まず5弦の2フレットが B3 フレットが C5 フレットが D7 フレットが E8 フレットが F10 フレットが G12 フレットが A。 とりあえずこれも6弦ルートと同じように5弦のルート音の場所を覚えます。で次にメジャーの形、ちょっと指の形が変わるんですが、例えば C メジャーの場合は人差し指で5弦の3フレットで、薬指で4弦3弦2弦の5フレットで、1弦は、まあ、ミュートで大丈夫です。これが、C メジャーコードで、まあコツとしては中指が余ってるんで軽く人差し指の上に添えると2つの指で押さえられるので比較的綺麗な音は出やすいです。でもしこの薬指がベタッとならない人は薬指で押さえているところを中指、薬指、小指の3本の指でこうやって押さえます。これでも同じような音になりますので、どっちか押さえられる方で押さえた方がいいかな。でこれも同じようにルート音を D にすれば D メジャー、 E にすれば E メジャー、F にすれば F メジャー。こういうふうに平行移動で同じ指の形でメジャーコードが押さえられます。で次はマイナーコードの指の形ですね。マイナーコードは例えば C の場合は同じように5弦の3フレットを人差し指で押さえて、薬指で4弦の5フレット、小指で3弦の5フレット、中指で2弦の4フレット、1弦は人差し指で3フレットを押さえます。これがマイナーの形、これが C マイナーになります。でこれも同じように人差し指のルート音をずらしていけばこれが D マイナー、指は同じ形ね。でこれが E マイナー、F マイナー、こういうふうにいろいろ平行移動でマイナーコードが押さえられます。で次はセブンスコードの指の形。セブンスコードの場合は人差し指で5弦から1弦までを全部制覇して、次に薬指で4弦の5フレット、次に小指で2弦の5フレット、人差し指で押さえているのは5弦と3弦と1弦。
これがセブンスの形になります。でこれも同じようにルート音を変えれば、これが D7、 E に持ってくれば E7、 F に持ってくれば F7、 こういうふうに平行移動ができます。でこの3種類を覚えると6弦ルートのメジャー、マイナー、セブンスが簡単に弾けます。 C の場合は C メジャー、 C マイナー、 C セブンス移動して E にすれば E メジャー、 E マイナー、 E セブンス、こういうふうに平行移動で簡単に覚えられます。なので6弦ルートのメジャー、マイナー、セブンスの押さえ方、次に5弦ルートのメジャー、マイナー、セブンスの押さえ方、この6種類を覚えれば結構いろいろ使い勝手がいいですね。例えば A マイナー、 G、 F、 5弦ルートに戻ってで6弦ルートに G、F とかね。でこういう風に、エレキギターの場合は6種類の押さえ方を覚えれば比較的たくさん平行移動でコードが弾けますので、ぜひ覚えてみてください。それでもしそのメジャーとかマイナーとかセブンスが押さえにくいっていう人は、最悪パワーコード、パワーコードは、5弦6弦だけ押さえたり、5弦6弦4弦だけ押さえたり、例えば A メジャーの場合はこの状態から6弦と5弦と4弦だけ、ロックでよく使うタイプですね。このパワーコードの場合も同じような感じでルート音を移動すれば大丈夫ですね。パンクとかでもよく使えますんで、5弦ルートの場合も全く一緒ですね。5弦、4弦、3弦だけ押さえる。でもし3本が難しいという人は、5弦と4弦だけとか、で6弦ルートの場合は、6弦と5弦だけとか、これでも一応パワーコードにはなりますんで、エフェクターとかで歪ませて、こう。弾くと、ヘビーな感じにはなります。なのでとりあえずは、5弦と6弦のルート音を覚えると、そうすると比較的簡単に、パワーコードや、メジャーマイナーセブンスのコードは抑えられるようになります。チャンネル、ここをクリックしてチャンネル登録してください。スマホの方はこの下にある登録っていうボタンをクリックしてください。